のよ。違う今日は名古屋です。名古屋か。そうです。どこだったっけ？ね、ずっと東京から名古屋からあと町長からずっとやってるからね、すごく良かったよ。町でも良かったけどね、でも増えてもらいたいね。でも本当に良かった。ありがとう。続けていきましょう。
次はこの今町の親とは本当に先生たちがやってるんですよ。4人の先生団体に会って呼ぶ。そしたら時々時間の呼び方もあるんですよ。
元気そうだね。下がっていっちゃったからね。もう時だけもうすごく言ってください。歌がね、もう終わった。ちょっと水飲もうかな。ああ、まいたまいた。みんなどう元気？ああ、ね、本当に、まあみんな来たからしたら喜んでるよ、私は。ありがとうね。あ、いいよ。